番線新橋行きが帽子に入るってこと？帽子じゃない、スタイ。あ、スタイか、それ。でもここ今触っただけですっごい冷たい。本当だ。冷たいわ、結構。さっきのスタイはつけらんないの？クマさん？うん。それ入んないか。かわいい、それ。
でもそれひんやりにならなかったら何のためにつけるんだろうね。おしゃれに決まってるじゃない。これもかわいい。ね、野球のユニフォームみたいなやつある。さっきのパンみたいなやつ買ってあげちゃおうかな。すぐ壊されちゃうかな。一瞬だったね。一瞬か。可愛いんだけどこれ。女の子。うん。頭にこうやって生えさせられる。頭にこうやって。かわいい。ポテト。見て。どうやってつけるの？かわいすぎる。なんか頭に生やしますか？本当だ。かわいいお友達が尻尾振ってる。ママもあんまり好きじゃないみたい。じゃあ一人で欲張ってんの。